はい、空気をデザインする会社エアコレクトです。ご質問はウーチャーさんから、空調を変えたいんですが、天井の中にあるエアコンのようです。これってお願いできるんですか？できます。得意です。天井の中にあるエアコン、天井を解体したりとかですね、いろいろしなきゃいけないんですけれども、エアコレクトならまるっとできます。そういった業務用のエアコン、ダクト式のエアコンなど買いたいなという方はお電話ください。エアコレクトでした。